い、皆さんこんにちは。今回はね、この便利事具ね、ウェーブのパンチ、ディティールパンチ、はい、こちらですね、HG ディティールパンチ 0.3 ミリ以下のプラ板とかね、を型抜きできますよというね、これご紹介している動画もありますので、ぜひね見ていただければと思います。はい、でね、タイヤの表面ここにね、トラックのタイヤみたいなね感じで、こうギザギザみたいな、外側にギザギザみたいなね作りたかったので、ちょうどこのこちら側ですね、1ミリ間隔で凸凹になってるね、こちら側を使ってやっていこうかなと思っております。とりあえずね、抜いていきましょうかね。はい、まあ抜いてるところはね、まだこの紹介のやつでも抜いてるんですけどもね、はい、もう一回抜いてみましょうかね。はい、力をね、はいはい、危ない、はい、こんな感じでね、力をかなりかけないとね、抜けませんのでね、はい、はい1,2 はい、ちょっとね数えておりましたよっ、3と、はい、もう2枚ね、抜いていきたいところでございます。はいはい、ちょっと抜いていきますね。はいはい、こんな感じでね抜けましたということで、はい、これをね、肩で切っていきます。はい、こちら側しかいりませんしね、この幅に収めようと思うと、あまりね、はい、こちら側も、ね、薄い1ミリぐらい、ね、ここからまたこの角から1ミリぐらいのところを切っていかないというね、まあ、ぐらいですんでね、まあ適当でいいかなと思いながらやっておりますけどね、ちょっと切るところもね1枚だけお見せしましょうか。はい、まあ大体でいいんじゃないかなと思います。はい、まあ、ゴムタイヤでね、走行してる感じでございますのでね、はい、金属の何かではないと思いますのでね、はい、で、こんな感じでね、出てるところこちら側が押し込んでね、はい、こちら側がちゃんとね使えるように、はい、ちょっと失敗しましたね、はい、もう一回やってみましょうはい、切っていきましょうかね。はい、こちら側をね使います。こちら側をね、大体で、カメラ見ながらやってるんでね、少しね、はい、ボケになってましたね、はい、少し、危ない感じがしますけどね、はい、こんな感じで、はい、切っていくといいんじゃないかと思います。これをね、このタイヤの表面をある程度ヤスリでね、平らにしていきます。これでラウンドをしてたりね、まあちょっとバリが出てるのでね、これを鳴らしていきます。こんな感じですね、はい、こうヤスリをね横から見せましょう。難しいですけど、こんな感じでヤスるとね、うまいことできると思いますのでね、はい、ヤスっていきましょうと、こんな感じですね。全周やっていきます。全周、はい、ね削ってある程度、はいある程度ね同じ、はい、平らにしてみましたのでね、ここから貼っていきます。はい、これをね外側に凸凹を向けてね、だいたいこの継ぎ目が真ん中ぐらいにあるように、こんな感じね、はい、貼っていきます。まあ、少しずつねこうやって貼るといいと思います、もしやられる方ね。このモールドね、何でしたっけ、ディティールパンチ、はい、ディティールパンチね、すごくこういう、まあね、日頃使うかと言われるとね、あんまり使わないかなと思いますけどね、こういう旧キット改造とかでね、タイヤどうしても少しリアルにしたいとかね、思われてる方は使えるのかなと思います。仲間内で一人が持ってればいいかなという感じもしますけどもね、はいまあ刃物ですんでね、
やっぱり刃物って使うとね、だんだん切れ味が鈍くなっていきますので、それ考えるとね、まあ、お友達の借りてガンガン使うというのはちょっと難しいかなと思いますのでね、まあ、1800円、まあ、HG のキット1個分ぐらいですかね、って考えてね、購入するかどうかね、はい、削らせていただければと。これはウェブさんが何かもらっていいんじゃないですかね。ね、はい、こんな感じでね、まあ、冗談言ってる間に、外周が一周できましたと。そして、まあ、重なったところね、ちょっと、乾くまでね、接着が終わるまでちょっとこう押さえつけておかないといけないんですけどね、はい、重なったところはデザインナイフなどでねこう切ってあげると、まあ、そこそここんな感じでね、ここちょっとパターンおかしくなりますけど、まあこういうのはしょうがないかなということでね、はい、くっつけていけば大丈夫かなと思います。はい、でまた反対側もね、これこっち乾いてからね、反対側ってねやられる方ももしかしたらおられるかもしれないですけど、こういうのって、まあ精度を出さないといけないもの、そして、まあ、タイヤだとね、同じところでガタガタってなってるのが同じようにこうやるとね、ちょっとリアリティ出ないのかなと思いますので、ちょっと一段ずらしてね、デコとボコみたいな感じでね、貼っていくとリアリティ出るのかなと思いますんでね、はい、こんな感じで貼っていきますよ。で、まあ、乾く前になぜやってるかというとね、センター出ししたいがためですね、この継ぎ目のところを真ん中に持っていきたいんで、こんな感じで急いでやっております。まあ速乾タイプの流し込みではないのでね、そこまでこう慌てる必要はないのかもしれないですけどね、一応、はい、こんな感じで乾く前に気つけていこうかなと思います。はい。はいと。こんな感じですね。はい。でまた重なってるところね、バツッと切って、つけていけばね、いいと思います。よいしょ、はい、こんな感じですね。で、まあセンター出しある程度できてますけどね、ちょっとずれさせた方がいいかなとか、こうね指先で感覚見ながらやられるといいと思います。はい、で、タイヤですんでね、こうなるべくこうラウンドしてた方がいいと思いますので、接着剤がちゃんと乾く前にギュッと指で押さえつけるとね、はい、こんな感じでラウンド型になってくるのかなと思います。はい。ちょっと、はい、こんな感じですかね。はい。画面見ながらやってるからね。こうやって、角をね、ちょっと丸くする。そして仕上げにね、気になる方は仕上げに外周ね、削られるといいかもしれませんね。で、こうやって貼ったやつの、まあ、ここぴったりではございませんので、ね、切って安ったのがこちらになります。こんな感じになります。はい、乾いてからね、やった方がいいと思います、これは。はい、で、まあ、こういうこと、こういうふうにね、するとね、このノーマルというか何もやってないやつと比べるとね、まあ、タイヤっぽいんではないかということですね。はい、今回は、ウェーブの HD ディテールパンチ。はい、これですね、はい、使って、タイヤの表面、ラジャル表現ですね、やってみました、はい、またね、ちょこちょここのザムグル進めていきますのでね、飽きないでお付き合い願いたいと思います。それではこの動画面白いと思われましたら、グッドボタン、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしければね、ご視聴ありがとうございます。タイヤ鍛えたい RC ラジコン動画でもやっておりますのでね、はい、そちらの方も登録いただけると嬉しいです。それではさよなら。